き、きっとこれで何かがわかるんだぜ。本当だろうな。誰か一体何が起きてるのか説明してくれないか。なあ、こいつぶっ殺していい？いいと思うよ。使ったのですが。今回は2017年5月18日発売のプレイをやっていくぞ。どんなゲームなの？さあな、私は知らねえ。なんで実況始めた？ウェブによると宇宙ステーションを舞台とした FPS アクションらしい。宇宙ステーション内に放牧されたエイリアンを駆逐していけばいいんだぜ。ホラーアクションとも書いてあったけど敵はエイリアンなんだよね。さあ、具体的には私も知らん。結局はプレイしてみないと何もわからないんだね。そういうことだ。さあレミリア、とっとと始めるんだぜ。オプションの設定は大事なんだよ。ふむ、性別を選べと。海外初のゲームの女性は女性に見えないから男性にしよう。そんなことはない。失礼な発言はせんといて。ちなみにロードはなかなか長いから待ち時間潰すようで手元にスマホでも置いとくことをおすすめするよ。おはようございます、モーガンさん。今日は2032年3月15日月曜日です。いや、今日は木曜日だ。発売日に有給取ってプレイしてるから間違いない。黙れ。まったくだ。動画上げるのは月曜日かもしれないだろ。黙れと言っている。業務はいつも通りだけど、お姉様は何？完全にボケに転職しちゃったの？失礼な、私は全然ボケてないぞ。バカなのは変わらないみたいだね。む、誰かから電話みたいだな。ボケる時間だぞ、モーガン。時間を無駄にするな。迎えのヘリを出した。いくつかテストをしよう。スーツを着るのを忘れるなよ。では後でな。もういいか、その、お前が来てくれて本当に嬉しいよ。また昔のように変革を起こしていこうじゃないか、モーガン。何を言っているんだこいつは。お前こそ何やってんの？拾えるものとかいろいろ試してる。自分の部屋散らかしてるだけにしか見えない。おいレミリア、ふざけるのも大概にしろよ。これ誰が片付けると思ってんの？昨夜の気持ちも少しは考えてあげなよ。なぜ怒った？そうだ、とりあえず服を着よう。なんと、今まで全裸で物散らかしてたのか。変態だな。お姉様、昨夜には黙っといてあげるからもう少し自重してね。服着ただけなのに。その後もしばらく自室を物色してたようだよ。フラン、レミリアっていつもあんななの？そうじゃないことを願います。まあ見たくないわな、あんな気候。あ、ゲームのコントローラーだ。ちょっとプレイしていこうかな。ねえ、これエイリアンがどうとかじゃなかったっけ？レミリアの私生活なんてどうでもいいんだけど。あれ、どうやって起動するんだこのゲームは。あ、くそ、起きるなよ。なあレミリア、そろそろ。もうちょっとだけ待って。もうええわー。もうええのはお姉様の気候だ。しょうがないな、そろそろ行こっと。やっと前に進めるな。おはよう、ミスターユー。なんか声がでかいな。屋上にヘリコプターがいるって、多分あなたのためね。やっぱりでかいな。というわけでボイス音量を100から10に下げたよ。下げすぎじゃね？遅れたくはないでしょ。あ、ちょうどいいね。マジでか。さすが私だ。うん、そのさすが加減はよくわからん。そんじゃ屋上に行くぞ。ヘリが待ってるんだったっけ。ふん、この私のためにヘリをチャーターするとはなかなかいい心がけだ。お前のためではあるだろうが、その心は別にある気がしてならない。え、なんか言った？この先が楽しみだぜって話。そうね、どんなテストだろうと軽く突破してやるから覚悟してろよ。この手のテストって大体モルモットだよね。果たしてお姉様は科学者をどれだけうならせることができるのやら。なんか言った？まあ適当に頑張ってって話。適当？バカな、全力で葬ってやるに決まってんじゃん。まだ葬る段階じゃないからな。あ、そうなの。ミスターユー、どうぞ楽にしてください。目的地に向かいますよ。トランスターのビルまではすぐですよ。気温26度、綺麗な空が広がってます。ふん、ラッキンラッキン。太陽光も防げるし、うちにも1台欲しいわね。今度カッパに作ってもらおうかな。作っても操縦できる人がいないよね。あ、面白そうだから私が操縦してあげるよ。やめて、私死にたくないからそれだけはやめて。大丈夫大丈夫、墜落しても吸血鬼だから死なないって。まあそれもそうなんだけどね。で、脱出したところを太陽に焼かれて灰になるんだよ。これで私の光魔感投手になる未来が見えた。フラン、それだとお前も灰になるんだけど。ええ、その野望が叶う日はまだまだ先になりそうだね。野望？少女よ、大志を抱けって話。フラン、その志、大事にね。抱いたままで時が過ぎ去るのを切に願う。ところでまだ到着しないの？もう飽きてきたんだけど。飽きるの早。じゃあ着きましたよ、ミスターユー。ガラスに気をつけてください。では幸運を。はい到着。飛ばすなら最初からすればいいのに。うんとね、どうでもいいことを喋りたい時だってあるんだよ。ぜひ他でやってくれ。え、私いつからドクターになったんだ？ようこそ、モーガンユー。午前9時にテスト施設で予定があります。確認してください。さて、いよいよテスト会場だぞ。よし、着いた。
モーガン、やっと来たか。なんだこのデブ。お父様だよ。いやいやいや、違うだろう。こんな奴会ったこともないぞ。おお、トランスターの制服も結構似合うじゃないか。目はどうだ、赤いか。あのテストはなんというか型破りだったな。だがそれこそが我が家系の伝統とも言える。テストが始まってもごく普通に行動してくれ。まあ気にするな、ドクター・ベラミーが説明してくれる。心配はいらん。来週にはもう宇宙だ。約束する。ミスター U、ルーム A で準備が整いました。分かった。いいか、自分を見失うな。また後でな。いえ、もう会いたくないっす。親孝行だと思ってまた会ってあげなよ。ならフランも一緒にね、お父様なんだから。と思ってたらあれは兄だった。おはようございます、ドクター・ベラミーです。今日はいくつかのテストを行います。これまでとはちょっと異なるものになると思いますが、大丈夫、きっとうまくいきます。いいですか、では始めましょう。最初のテストでは、赤い円から可能な限り素早く箱を取り除いてください。直感に従ってですよ。いいですね、準備できたら赤いボタンを押してください。え、マジで言ってんの、このバネバネ科学者は。怪物と混ぜないでください。こんなのたやすいわ。っていうかほとんどバカにされてるよね。くそ、うまく投げれないぞ。素晴らしい、これは本当に素晴らしい。投げた投げた。ではルーム B へ移動してください。やっぱりバカにされてるよね。レミリア、きっと意味があるから我慢だよ。そうでなければこいつを八つ裂きにしてやるわ。ではモーガン、よく聞いてください。この部屋の中で姿を隠してみてください。そんな無茶な。リラックスしてゆっくりと、よく考えて。いいえ、冗談です。時間は9秒だけです。準備できたら赤いボタンを。こんなのどうやって隠れればいいんだ。とりあえず何かするしかないな。こうか。見ろ、彼は椅子の後ろに隠れてます。こんな感じかな。なんなんこれ。おいベラミー、困ってるぞ。何か違ったんじゃないか。それ以前に自分で何やってんのかすらわかんねえ。もっとく、なるほど、ね、失礼。では続けるとしましょう。ではルーム C へどうぞ。素晴らしいですよ。こいつ頭はいてんのか。その指示に従うお姉様も相当だよ。仕方ないぜん、これやんないと前に進まないんだよ。あ、はい、ごもっともな意見です。それで、今度はどんな集体を晒さなきゃいけないのかな。え、もう集体晒すの決定なの。始めましょう。このテストでは、部屋の奥に設置された青いボタンをなるべく早く押してください。できる限り自然かつ直感的な動作で、一切考えずにただやるだけです。準備できたら赤いボタンを。なんだ、ボタン押すだけなのか。きっとこれで何かがわかるんだぜ。本当だろうな。誰か一体何が起きてるのか説明してくれないか。なあ、こいつぶっ殺していい。いいと思うよ。を使ったのですが、ダブルチェックはしたのか。スピーカーがオンのままです。失礼しました、モーガン。設備に少しトラブルが。問題ありません、テストは全く素晴らしい。さあ最後のルーム D へ行きましょう。え、このゴミを呼んでまだとぼけるとは。こいつやっぱり海賊でいいや。さあ早くここを開けろ。私の堪忍袋の重もう限界なんだよ。お姉様をバカにするのは私たちの仕事なんだからな。お前の出る幕はないんだぞ。え誰かコーヒーを入れてくれないか。ああ申し訳ない、ありがとう。 OK モーガン、では椅子に座ってください。言われる前に座る不届き者。お姉様は不採用決定ね。こんなところ私から願い下げだ。まあそうなるわな。お見せします、良いと思う答えを選んでください。準備ができたら画面のスタートを。犯罪テストっぽいのが来たな。なになに、私は休みの日どうするかって。そんなものプリン食べるに決まってるじゃん。というわけで馴染みのある場所だな。から始めましょう。いいですよ、コツがつかめてきましたね。続けて。なになに、私はプリンを食べて死刑宣告ってなんだ。おい、これはどういうことだ。なんでプリン食べただけで死刑にならなならんのだ。選ぶ気がないようなので納得しているでいいね。どうしてその選択肢を導き出せたんだ。難しい問題でした。黙れ、難しい云々の次元じゃねえだろうか。はいはい、もういちいち突っ込んでたらキリがないから、サクッと答えていってくれ。あん、何自分の役割を否定するようなこと言ってんの。突っ込みしないマリサなんて何者かじゃないんだよ。てめえ喧嘩売ってんのかこの野郎。ねえ、それよりも早く選択してよ。
だったらレミリア一人で線路に縛られて死ね。じゃあ選択肢は A でいいね。じゃ何勝手に選んじゃってるんだよ。では、次へ。ふむ、今度はデブを突き落とせば5人の命を救えるよ。じゃあデブになったレミリアを突き落とせ。なぜ？なんで私がデブにされなならんのだ。また勝手に。あと少し。さっきと似てるね。お姉様が死ぬか、デブが死ぬか、水知らずの5人が死ぬかだね。おっとここでレミリア嬢のカリスマが試されるとは生かした問いではないか。デブ死ね。ねえ、太った人になんか恨みでもあるの。まあこれで他人を蹴落とすお姉様のカリスマ性の底が見えたね。もう少しです。次はある画像を表示します。それをよく見て。あれ、今なんか映らなかった。なんかって何が。デラミーのところに黒いのが。白いのしかいないじゃん。おかしいな。ほらほらやっぱりいたじゃん黒いの。てか笑ってる場合じゃないよお姉様。逃げなくていいのか。そうだね。でなななんだ。全員が牙巻かれたんだけど。げっこげっこ。待て、何がどうなって。げほ。あ、死んだ。あれれー、なんか突然コウマ感投資のだが転がり込んできちゃったな。結局レミリア何にもできずに死んだな。あれ、じゃあ実況どうすんの。ここで切り、かな。シモンズか、何が起きてる。問題が起きた。モーガンは無事なのか。生きてる、落ち着いてる。わかった、今行く。わかった。なんだ、お姉様生きてんのか。そのようだな。じゃあいよいよエイリアンと戦えるのかな。おはようございます、モーガンさん。今日は2032年3月15日、月曜日です。あ、おはようございます。今回は2017年5月18日発売のプレイをやっていくぞ。なんだと。どうした、狂ったか。え、どうしたのみんな。これから新作を楽しもうって時にそんな顔して。今回はここまでだぜ。はぁ、ご視聴あざした。いやまだ何にも。バイバイ。私の話を聞けー。